2010年から2011年にかけて、山形県と東京都である事件が起きました。一人の男が起こしたのですが、強い執着心と独占欲を持ち合わせており、最悪の結果を招いてしまうのです。詳細を見ていきましょう。後に本件を起こすこととなる朝山克美は山口県で出生します。朝山には両親のほか兄や姉がいたそうです。そうして5人家族だったわけですが、両親の仲はあまり良くありませんでした。というのも父親は酒が好きな男だったらしく、母親に対して手を挙げることもあったそうなのです。このように父親が豹変するのを見ていた朝山は、幼い時から母親のことをいつもかばっていたと言います。ただ小さな朝山が父親に勝つことはできませんでした。そんな中でも時は流れていき、朝山が中学に上がった頃に転機が訪れました。どうやらいつものように暴れていた父親を朝山が羽交い締めにしたというのです。ここから朝山と父親の力関係が逆転したため、それからの父親はおとなしくなったといいます。そして中学を卒業した朝山は美容師を目指して上京しました。そうして美容師となったわけですが、そんな彼にも恋人ができたそうです。ただその相手は男性だったといいます。実は朝山は同性愛者だったのです。その後交際相手と共にバーで飲んでいた朝山は、彼氏の前ではおとなしく世話好きな人物として知られていました。しかし気に入らない相手を見つけるととことん攻撃するという習性も持ち合わせていたのです。そのため朝山のことを毛嫌いする人もいました。そんな中、一つの犯罪に手を染めてしまいます。当時彼は名古屋に移り住んでいたのですが、あるお店でヘッドホンステレオを盗んでしまいました。その行為を目撃した店員は朝山のことを追いかけます。しかしここで朝山は追いかけてきた店員に対して手を挙げて反抗したというのです。そのため逮捕されました。そのように素行の悪い朝山は、周囲から釜ヤクザというニックネームも付けられていたそうです。そうして素行が悪くなる朝山にも同棲していた相手がいました。しかしある時、同棲していた男性は朝山の元から逃げ出してしまいます。朝山はその相手との間に犬を飼っていたそうで、次のように考えたのです。犬の世話をする人がいなくなった。このような思考を持った朝山は、犬の世話をしてくれる人間を探し、一人の女性に近づきます。その女性はさゆりという人物であり、朝山とは友人関係だったそうです。彼女は頭のいい子として評判が良く、車関係の会社に勤務していました。そしてさゆりは犬が好きな女性だったのです。そんな彼女に対して朝山は結婚の話を持ちかけました。もちろん朝山の恋愛対象は男性であり、さゆりとの間に愛情はありません。しかし朝山にとってさゆりは犬の世話をさせるのに好都合な人間だったため、結婚して一緒に住むことで彼女を自分の支配下に置こうと思っていました。友人だったさゆりは結婚という申し出に対してさすがに難色を示します。しかしそんな彼女に朝山は次の脅しを仕掛けてきたのです。結婚を断ったら犬を手にかける。このように無茶苦茶な発言をしてきた朝山の結婚をさゆりは断ることができず、籍を入れてしまいます。彼女にとってその犬は自分の命に代えても大事な犬だったそうです。また当時はさゆりの父親が癌で闘病しており、花嫁姿を見せて安心させたいという思いもあったのです。そうして戸籍上夫婦になった朝山とさゆりは、かつてさゆりが祖母と一緒に住んでいた2階建ての民家で生活をするようになりました。しかしさゆりにとってその結婚生活はひどいものになっていくのです。驚くべきことに朝山はさゆりに対し DV を繰り返していたそうなのです。それだけでなく、さゆりが働いて稼いできたお金で生活をしており、朝山本人は働かなくなっていきました。また朝山は様々な男性と関係を結んでいたため、さゆりは金づるのような存在だったのです。そんな生活が続いたある日、当時44歳の朝山は名古屋市内のスーパー銭湯に出向きました。その銭湯には朝山と同じゲイの男性が数人いたそうです。その中の一人の男性に目をつけた朝山は声をかけました。この男性が後に被害者となる A さんだったのです。彼は飲食関係の仕事をしていたそうなのですが、職場では自分がゲイであることを隠して生活をしていました。
朝山の本性を知らない A さんは彼に惹かれていき、やがて交際をするようになったそうです。しかし朝山はとんでもない独占欲の持ち主でした。というのも A さんに凄まじい数のメールを送信しており、きちんと返信をしないだけで切れていたというのです。また交際開始から4ヶ月が経った12月、ついに朝山が A さんに手を出してきます。ちょうどその日はクリスマスだったのですが、朝山が次のように言い出して不機嫌になりました。こんな何もないクリスマスは初めてだ。このようにつぶやいた朝山はリモコンと着火マンを手に取り、 A さんの頭めがけて振り下ろしてきたのです。こうして本性があらわになった朝山に A さんの気持ちは冷めていきます。そして二人は喧嘩をするようになり、朝山がどんどん情緒不安定になっていきました。何でも朝山は A さんに対し、この家から出て行けと言って怒ったと思いきや、なぜ出て行くんだとあべこべの言葉を発していたそうなのです。そんな朝山に A さんは愛想を尽かし、別れる決意を固めます。しかし朝山は恐ろしい言葉を言い放ってきたのです。お前の親にも周りの人間にもお前がゲイであることをバラすぞ。この言葉を聞いた A さんは、職場に自分がゲイであることを隠していたため、どうすることもできなくなってしまいました。そこで A さんは朝山と離れたいという思いから別の男性と浮気をしてしまいます。しかしそのことが朝山にバレてしまい、そこから朝山はさらに A さんに粘着するようになるのです。めんどくさいことに A さんが仕事を終えて帰宅すると、朝山は深夜から次の日の朝9時までどうしてもお前と別れたくないなどと繰り返しせがむようになってきたというのです。それだけでなく、朝山は次の口癖を繰り返し A さんにつぶやいてきます。お前みたいな庶民の言ってることはわからん。自分は完璧な人間だ。神に近い存在だ。こうして A さんは夜な夜な朝山の話を聞く羽目になりました。さらに朝山は A さんが逃亡してしまうのではないかと危惧し、彼の職場まで迎えに来るようになったのです。そんな生活が続いた結果、 A さんもついに限界を迎え、実家の山形に帰る決意を固めました。そして A さんは知人に対して次の言葉を言い残します。朝山に山形の実家の住所を知られた、何をされるかわからない。こうして A さんは山形の実家に帰ったのですが、その直後から朝山のストーカーが始まります。不気味なことに A さんに電話やメールを大量に送りつけるばかりか、 A さんの実家がある山形まで押しかけてきたのです。そこで A さんや彼の両親と押し問答になったりしていました。しかし朝山は A さんに粘着をしていた一方で、別の男性とも交際を始めていたのです。なんと朝山は次の被害者となる男性 B さんとも出会っており、さゆりと住んでいた自宅に B さんのことを住まわせていたというのです。しかしほどなくして B さんは朝山から接吻を受けるようになります。この行為に関しては妻であるさゆりも加担していました。そんな生活に耐えられなくなった B さんは逃亡を図り、カプセルホテルなどで時間を過ごすようになります。その一方、山形に帰っていた A さんのことを忘れていない朝山は、彼を無理やり名古屋まで連れ帰りました。ただ A さんは母親の介助をしなければならないと言って実家に戻っていったのです。その後も朝山は A さんに大量のメールや電話をかけ続けています。そのストーカー行為は B さんにも行っていました。つまり朝山は逃げられた元彼二人に対してストーカーをしていたのです。これらのストーカー行為に関して B さんは警察に相談しており、被害届を出しました。そのため警察は朝山に警告をしています。しかしこの警告に朝山が従うことはなく、とんでもない事件を起こすのです。朝山は山形に帰った A さんを再び連れ戻そうと次の思考に行き着きます。両親の存在が邪魔だ。 A は実家の隣で仕事をしている。その仕事場がなくなれば名古屋に戻ってくる。このような思考に至った朝山は2010年10月2日山形へ向かったのです。その日の夜に A さんの実家に到着し、あろうことか灯油をまいて火をつけてしまいました。その後 A さんの実家からは変わり果てた姿のご両親が発見されています。一旦その場を離れていた朝山は火災後も再び A さんの実家を訪れ、ガラスを割るなどの行為もしていたのです。しかしこの火災が朝山による放火だと特定されることはありませんでした。
こうしてついに A さんの実家を燃やした朝山は、続いて B さんの行方を探すようになります。その際に朝山は区役所で B さん本人を装って住民票の写しを受け取ろうとしていました。その後、B さんの実家を突き止めた朝山は、彼の実家のマンションにまで押しかけるようになります。B さんの実家は東京都にあったのですが、朝山は玄関の外から次のように呼びかけてきました。なあ、話をしようよ。そして B さんの母親に対しては、住む場所や金の面倒を見てきたので、B と会わせろ、などと言いがかりをつけていたそうです。さらに朝山は B さんに対し、山形で火をつけたことがある、などと脅しとも取れるような言葉を話して復縁を迫ってきました。しかし B さんは朝山から逃げ続けたのです。そして B さんの行方がつかめない朝山はまたも恐ろしい事件を起こしてしまいます。山形の事件の翌年である2011年11月24日、朝山は妻のさゆりと共に B さんの母親が住む東京都のマンションに向かいました。このマンションは12階建てであり、 B さんの母親の部屋は9階にあったそうです。しかし部屋には鍵がかかっており、簡単に入ることはできません。そこで朝山は部屋に侵入するため、とんでもない行動に出たのです。驚くべきことに、隣室の外壁を伝って B さんの母親の部屋のベランダに忍び込んでいったそうなのです。その状況が一体どういったものか詳しくは分かりませんが、9階のマンションとだけあって相当危険な行為だと思われます。そうしたリスクを負ってまで部屋に入っていった朝山は、 B さんの母親が帰宅するのを妻のさゆりと共に待ち構えたのです。その後、何も知らない B さんの母親が帰宅してしまいました。そして朝山たちは B さんの母親を結束バンドで縛って身動きが取れないようにしたのです。ここから8時間ほど部屋に座って B さんと会わせるよう迫ったり、居場所を教えるように要求しています。その後、朝山は B さんの母親を大きなプラスチック容器に閉じ込めて、とんでもない行動を始めました。恐ろしいことに、その容器の中で炭を燃焼させたというのです。これにより彼女は一酸化炭素中毒になってしまいました。そして B さんの母親は、苦しい、助けてと命乞いをしていますが、朝山はその願いを無視し続けたのです。その後、室内に灯油を撒いて火をつけ、部屋を全焼させています。こうして山形の A さんの両親に続いて、 B さんの母親も朝山の手にかけられてしまったのです。その6日後、 B さんの母親の葬儀が行われました。悲しみに暮れる中、葬式会場に一人の男が現れたのです。なんと、その男は朝山だったのです。そして彼は B さんに、なあ、話をしようよ、とつきまとい続けました。その一方、警察の捜査で B さん宅周辺の防犯カメラが解析されています。そこには朝山とさゆりがポリタンクを持ち込む姿が映っていたのです。この映像から朝山夫婦が割り出されていき、二人とも逮捕されました。朝山は取り調べで、 B さんのことが忘れられなかった、 B さんと会わせてもらえず恨んでいた、と供述しています。そんな中、調べの中で B さんから有力な情報を得ました。それは、朝山が B さんに山形で火をつけたことがあると発言して復縁を迫っていたことです。このことから警察は A さんの実家である山形の火災についても朝山を問い詰めていきました。その結果、山形の事件を起こしたことも認めたのです。詳しい経緯に関しては法廷で明かすと話していた朝山ですが、豚箱で一つの騒動を巻き起こしました。というのも、シーツを首に巻きつけて自ら命を絶とうと試みていたのです。結局それは失敗しています。その後の裁判で、さゆりには懲役18年が言い渡され、控訴せずに刑が確定しました。その一方で、朝山は初公判で山形の事件については命を奪うつもりはなかったと主張したのです。検察側は、 A さんの両親が介護が必要な状態であり、すでに就寝していたことを認識した上で放火していると主張し、極刑を求刑しました。これに対して弁護側は、動機は恋愛感情を満たすためで、悪質性は低い、被害者が亡くなったのは想定外だった、などと主張しています。朝山は公判の中で、悪いことをしたので極刑でも構わない、と述べました。その後の判決公判で、裁判長は社会に与えた衝撃も大きいとして、朝山に極刑を言い渡したのです。極刑でも構わないと話していた朝山ですが、ちゃっかり控訴しています。
しかし控訴は棄却され、上告するも退けられたため朝山の極刑が確定しました。元交際相手にどこまでも執着した男が起こした本事件。世の中には決して関わってはいけない人間がいることを再認識させられる一件です。被害者のご冥福をお祈りします。